皆さんこんにちは。今日は3月27日です。今日の最初のテーマはですね、なんといっても朝日新聞がスクープ報道したんですけども、沖縄の玉城知事がですね、4月に入って新しい会を作ると。つまりその会はどういう会議かというと、日米のですね、専門家を入れて、沖縄として辺野古の代替案を検討すると、こういうニュースなんですね。で、私はこれを聞いてですね、もうとてもこれじゃダメだという思いをしました。つまり辺野古移設反対はですね、とにかく米軍基地はもうこれ以上いらないんだというはっきりしたスタンスで押し通さない限りですね、沖縄の方から代替案を今頃になって作るなんていうことはですね、もう全く迫力がないと。つまりそんなことをやって、何十年間来たわけですね。ですから私はこれは非常に大きな沖縄の後退だと思うんですね。で、しかもその人選の中にですね、防衛省の柳沢教授氏とか、外務省の孫崎受ける氏とか OB の名前が入ってるわけです。で、彼らは私は随分親しく付き合ってきたんですけども、とにかく安倍政権に批判的で、日米同盟に批判的な人たちですね。で、その人たちがですね、今頃になって代替案を作ると言ってみたところでですね、日本政府がそれに従うはずがない。仮に日本政府がそれに従ったらですね、それはもう談合だということになるわけです。ですから私は日米同盟から自立するという、私の主張がですね、いかにこの国にとって難しいかと、受け入れがたいか、結局安倍政権を批判している有識者、あるいは沖縄の玉城知事もですね、最終的には日米同盟を容認すると、是認すると、その枠の中でですね、どうやって沖縄の負担を軽減するかということでしかないと思うんです。まあ私は非常に残念で、失望的な記事だと思ってみました。